ヘアローダーヘアオンラインサロン、今日の動画を始めていきたいと思います。はい、前回は、カメラの中で明るさを調節するポイントが、3つだけあるっていうところをお話ししました。レンズを通り抜けるときにどれぐらいの量をレンズを通すのか、窓の大きさを開いたり閉じたりすることで明るさが変えられる、そこの部分を、絞りと言います。そして入ってきた光をどれぐらいの時間カメラの中に取り込むのか、それの時間を決める場所がシャッター。そして最後に光が到達した CCD のセンサーがどれぐらい敏感に光に反応するのか、それを ISO 感度という数字で調節することができるというところまでお話ししましたが、今日はこの絞りとシャッターと ISO 感度についてもう少し詳しくお話ししていきたいと思います。じゃあまず絞りから始めていきます。絞りは窓の大きさを広くしたり小さくしたり、そこで調節するっていうところまでお話ししたんですが、この絞りっていうのは単位を F いくつ、 F〇〇のところは数字ですね、 F いくつっていう言い方をして明るさを調節します。この F の数字の値が大きくなると写真が暗くなります。なのでこの F の数字が例えば13とか16とか、そういうふうに数字が大きい時っていうのは写真が暗くなります。逆に F〇〇の数字が小さい時っていうのは写真が明るくなります。そうですね、ちょっと見てみますね。これ今すごく細いですね、すごく細くなってる。この細くなってる時、これが今 F8 になってますね。この8がだんだん開いていって、これで 5.6、 これで4、これで 2.8、 これが 2.0 っていうふうに窓の大きさによって数字が変わってくるんですが、数字が小さければ小さいほど光をいっぺんにレンズが通します。で、窓がこう狭い時、窓が閉じている時っていうのは光が通り抜ける道が少ない時っていうのは F の数字が大きくなってます。まずここの単位ですね、 F の単位、大きいか小さいか、ここ大事ですので覚えてください。次にシャッター。シャッターは時間でお話ししましたが、シャッターはシャッタースピード、何分の1秒っていう単位で数字を決めていきます。シャッターのスピードが遅い時、遅い時っていうのは何十分の1秒とか30分の1秒とか15分の1秒とか、例えばすごい遅いと夜景とか撮る人は2分の1秒とか、そういうすごいシャッターの遅い時間で切るっていう時もあるんですが、シャッタースピードが遅くなればなるだけたくさんの時間、長い時間カメラの中に明かりを取り込んでいくことになるので写真が明るくなっていきます。逆にシャッタースピードが速くなっていく時っていうのは写真が暗くなっていきます。これは秒で言いますね、明るい時何分の1秒、秒なんで S ですね。これが何百分の1秒みたいな言い方をされる時ですね。シャッタースピードの数字を変えることで、明るさを変えていきます。 CCD の感度、 ISO 感度については後ほどまたお話しする機会を設けたいと思います。今日はここまでです。はい、ありがとうございます。